ありがとう。どういたしまして。ねえ、聞こえたんだね。うん。彼に会いたい？彼？そう、彼。一緒に歩きたい。一緒に歩きたい。約束はできないんだ。でも、やってみる。彼はバハムートの祈り子様なんですよね。異界にはティーダはいるのかと思ったけど、ティーダは死人じゃないから異界にはいないんだよね。祈り子様の夢だから。だから一生会えないと思ってたけど、メイチェンさんがね、なんか謎めいたこと言ってましたよね。会えるかもしれないって。そして今回祈り子様がやってみるって言ってましたね。何か方法があるんでしょうね。可能性はゼロじゃない。自分も見たことないんですよね。これも初めて見る。一瞬目にはなかったですもんね。とりあえずすっごいかっこいい演説ムービーがあるはずです。ムービー名はまた会う日までっていうそうですね。この演説は本当にかっこよすぎる。いつかは友と一緒に船に。俺を支えてくれたのはそんな思いだ。やがて多くの仲間が集い、新しい船が生まれた。それが青年同盟だ。新エボン島という船にもたくさんの人が乗っていた。一人で漂うのが不安だから、まとまって船に乗りたいってやつが大勢いたんだ。まあ俺もその一人だけどさ。一人ではできないことも仲間がいればたやすく可能になる。船に乗ることで手に入れた大きな力だ。でも力の使い方を間違えて船と船が争うことになってしまった。すまなかった。忘れていたんだ。僕たちは生まれた時から一緒に大きな船に乗っていた。スピラという船に。この船の行き先は誰にもわからない。だが確かなのは、どこへ行ってもどうにかなるさ。俺たちは生きてるし、凪節は続く。今回の事件で俺らは揃ってある人に世話になった。ああ、みんなも知ってるあの人さ。本当はここに呼びたかったんだが、私の場所に帰るっす。どこかの空で元気にしている。それが彼女の伝言だ。カモメ団、また会う日まで。兄貴、ああ、2回もこのエンディング見れてよかった。いいですね、このムービー。また会う日まで。
っちも毎日パーティーだろ。確かに。もっと高く。もっと早く。了解。声が小さい。了解。いろんなことがありました。これからもきっといろいろあって、私は泣いたり笑ったり、怒った後で笑ったり、変わっていくんだ。そうやって、それが私の素敵な物語。ユリパの物語はこの後も続く。きっかけは君が映ったスフィア。はい、スタッフロール撮らないつもりでいたんですけれども、まあ、この後ムービーがあるはずなので、まあ、その後にいろいろと言うのも嫌だ感じもするので、先に挨拶を終わらせてしまおうかなと思います。パート100以上にわたるこの FF102 の君の幻想を追い続ける恋物語、今回で最終回となります。もうパート1の方からすごい再生回数になってたりとか、まあ、この動画見る前に先に FF10 を見てからこの動画を見てくださったりとか、本当に視聴者の皆様と、そしてこのゲームの作品、このゲームの作成に携わった皆様全員に感謝申し上げたいと思います。本当にすごい作品ですよね。まあ、点数だけを見てももちろん最高の名作だと自分は思うのですが、天からの流れですよね。天があって FF102 があって、本当に最高の作品だなって自分は思います。やっぱり天やってからじゃないと点数は楽しめないのかな。点数だけでも楽しめるのかもしれませんけどね、やっぱ点のストーリーがあっての点数だと自分は思うので、うん、ぜひね、点の方も、点数をやるなら点の方もやっていただきたいなと思います。いつも自分の実況動画のこの最終回ではお願いしていることなんですけれども、まあ自分が言うことではないんですけれどもね、ぜひ実況動画を見て満足するのではなくて、ゲームそのものを購入していただいて楽しんでいただきたいなと思います。絶対損はしないですよね。うん、10.2 は絶対に楽しいので、皆さんに買ってね、楽しんでいただきたいなと思います。今回お見せすることはできなかったんですけれども、まあリザルトプレートでね、天地の破壊者っていうのがあるんですよ。まあやり込まないとね、これは入手できないリザルトプレートだったりしてね、これがまたねめちゃめちゃ強くて、でさらにですね、今回の実況動画には出せなかった銀河天運っていうねメインコマンドがね使えるようになるんですよ。そういうのもね、やり込み要素としてまだまだ自分は実況動画の中でやることはできなかったものが多いので、そうですね、例えばギップルのスフィアとかね、見ることができませんでしたからね、ぜひ皆さんもプレイして、自分が実況プレイ動画では見せなかったところなんかも楽しんでいただけたらななんて思うので、ぜひぜひ購入していただいて楽しんでください。店頭でももう点数だけだったらそれこそ500円かかんないでしょう。Amazon で買えば、まあぶっちゃけ1円なんで送料ですよね。送料だけで楽しめるんで、テントで買うより安いかな。お値段はそんなに張らないのでね、ぜひ購入をお勧めします。はい、たくさんのコメントいただきましたね。もうパート1から総コメント数どれくらいいくんだろう。一つのコメントに
7、8は硬かったので、今回は100だからもう1000近いんじゃないですかね、一つの動画に。え、一つじゃねえや、 FF102 の動画だけで多分1000近いコメントいただきました。本当にありがとうございました。今回は毎回お茶じゃなくてね、 FF に関する飲み物を皆さんにお返しすることができたので、そういうのも楽しんでいただけたな、楽しむことが自分はできました。皆さんのコメントと、そしてこの作品で自分の実況動画が成り立っているので、本当にありがとうございました。終わりそうですね。はい、では最後の決め台詞いきましょうか。それでは皆さん、またいつかどっかで。ご視聴ありがとうございました。喋らないっつったけど無理だわ、ティーダ。おかえりなさいティーダ。これは FF10 の最初のムービーじゃない？あ、でも飛空艇が飛んでくる。あはやばい、どうすか？うん、おかえり。ただいま、ただいま。おかえりなさい。邪魔するなっつーの。はーい。おつーかさ、変わったよな。そりゃいろいろありましたから。聞きたい。うん、きっかけは君が映ったスフィア。
夕暮れのザナルカンドですね。祈り子たちがさ、バラバラに散った俺の思いを集めて俺の形にしてくれた。多分そういうこと。まだ夢だったり。じゃあいつかまた消え、俺がユーナのこと、ユーナが俺のこと、お互い大事に思ってればさ、そしたら大丈夫。祈り子様がそう言った。今考えた。しろって。消えないね。ユーナがティーダのことを、ティーダがユーナのことを、このまま二人で幸せになってもらえたら嬉しいですね。君の幻想を追い続ける恋物語、ファイナルファンタジー X2 をゆっくり実況プレイ。実況者はDAL でダルと申します。皆様ここまでご視聴ありがとうございました。それでは皆さん、またいつかどっかで。ありがとうございました。